どうも、たけのこ塾の大久保です。今回はですね、中学校1年の英作文の、まあ、これですね、主語が複数形の疑問文ですね。ちょっとこいつ主語が複数形の疑問文、こちらのね、英作文をやっていきたいと思います。で、まあ、早速ね、1番の方を見てみると、あなたたちは、まあ、これあなたの複数形ですよね。あなたたちは学生ですか？はい、そうです、という文で、まあ、あなただったら you ですよね。で、じゃあ、あなたたちはの複、あなたの複数形のあなたたちはって言いたいときね、これ何を使ったらいいでしょうっていうので、まあ、例えば私はっていう I だったら複数形はね、私たちはの we ですよね。で、まあ、例えば he とかね、彼はだったら彼らはっていう they ですよね。で、これ you のね、複数形ちょっとね、覚えてない人いるんですけど、you は、一人ね、あなたはでも、複数形ね、あなたたちはでも同じ、こう、you になります。ね。なので、あなたたちははとりあえずね、このね、あなたはと同じ you を使って表現するとね、考えてください。で、まあ、これちょっとね、疑問文の形になってるので、一旦ね、ちょっと、疑問文じゃない元の形で考えてみますね。あなたは、すいません、あなたたちね。あなたたちは、学生ですね。一旦ちょっとこのあなたたちは学生ですってね、いう文を考えてみましょうね。まあ、まずあなたたちはっていうことなんで、まあこれ同じね、あなたはもうあなたたちはもう you だよっていうことだったんで、まず you、ね、で、あなたたちイコール学生ですよっていうことなので、まあこれね、イコールっていう意味を持ってるこう B 動詞でこうね、あなたたちっていうのとこう学生っていうのを結びますね。で、学生とか生徒は、student ね、student だったので、you are student、student。で、まあ、こういうふうに書くんですけれども、まあ、これだと、罰になります。ね。どこが悪いか、わかりますかね。これね、なんで、you are student で、あなたたちは学生ですっていうふうにならないかっていうと、こっち、あなたたちはで、複数形ですよね。ということはこれ、B 動詞はイコールの意味なんで、こっち側ね、こっち側に来る言葉も複数形になってないといけないですよ、とね。だから、student ね、これ複数形にするためには、この単語の後に複数形の S をね、つける必要がありましたね。そしたらこっちも複数形ね、こっちも複数形になって、このイコールになるのでね。主語が複数形でね、B 動詞の文でこうね、結ぼうとするなら、こっち側も複数形に、ね、できる言葉をしないといけませんよ。だから、You are student ね。これでまず、あなたたちは学生ですね。いうこの文になりますよ。と。で、次これをね、疑問文にします。で、まあ、B 動詞のね、疑問文なんで、この B 動詞の疑問文は、このね、主語の前に B 動詞を持ってくればいいので、Are you students? こういうふうになりますね。で、これで、あなたたちは学生ですか？とね。で、はい、そうですっていうことなんで、まあ、Yes、で、まあ、ああいうってきたら、アイアムかなと。っていうふうに書いてしまうと、これ、罰になりますね。Yes, I am だと罰。なんでかっていうと、これ、あなたはっていう意味で you を使ったら、私は何々ですってことなんで、you に対して、I ね、あなたは、私は何なんですね。いうふうに、対応は取れてるんですけど、ここ、複数形のね、あなたたちはで、あなたたちはっていう意味で、この you を使ってるので、ね、あなたたちは学生ですかって聞いて、はい、私は学生ですって言ったら、いや、君だけじゃないよねってね、あなたたちみんなのことを聞いてるんだよねっていうことなんで、ここの I も複
数形にしないといけない。こっちのね、you が複数形で使われてる、あなたたちは何なんですかって聞かれてるんで、こっちも私たちは何々ですってね、いうふうに答えないといけないので、you が複数形で使われてる、あなたたちはの意味で使われてるときは、ここね、来るのは I じゃなくて私たちはのこれですね、 we が来ないといけないね。これをね、ついあのああいうってね、あなたは何なんですかっていう意味で捉えてしまって Yes, I am とかね、こういうふうにね、 I を使って答えてしまう人がいるので気をつけてくださいね。 You があなたたちは複数形で使われているときは、答える方は We で答える、 Yes, we なんで B 動詞も Are、ね、Yes, we are っていうふうになりますよってね、まあ、いくつかね、あのポイントがあったんでもう一回言っておくと、You は複数形も You ですよとね。で、このね、複数形が主語に来ている場合、B 動詞、イコールの意味で B 動詞で結ぶなら、こちら側ね、こちら側の言葉も、あの、複数形にできるものは、こういうふうに複数形にしますよ。これがポイントの二つ目ね。で、こういうふうに疑問文作った時にね、この You を複数形のあなたたちはで You を使った時は、答える方は I じゃなくて、ね、私たちはで答えないといけないので、こっちも複数形の we にするよとね。これがポイントの3つ目ということですね。はい、大丈夫ですかね。じゃあのもう一つ、このあなたたちは幸せですかとね、これもちょっとね、書いてみたいと思います。で、一回またね、これも元の部分ね、あなたたちは、幸せです、でこのね、元の文を考えてみると、まあ、これもね、あなたたちなんで you、ね、これもあなたたちイコールね、幸せハッピーってことなんで、 B 動詞の文で you are happy ね。でこれであなたたちは幸せです、 OK ですね。でここでね、ちょっとね、疑問を持つ人がいるんですけど、まあ、どんな疑問かっていうと、こっちはね、あのこっち複数形の you 使ってるので、student は students っていうふうに複数形にしたのに、こっちはね、you are happy でこの happy を複数形にしないんですかってね、疑問にあの思う人がいるんですけど、こっちはね、名詞って言って、生徒はね、一人の生徒、二人の生徒、一人の学生、二人の学生ってね、数えられる、名詞なので、ね、数えられる名詞はちゃんとこういうふうに複数形にしないといけない。一方こっちのね、happy、幸せっていうのは、幸せなっていうのは、これ名詞じゃなくて、形容しています。他にも例えば忙しいっていうね、まあ、busy とか、良いっていう意味の、まあ、good とかね、親切なっていう意味の kind とか、まあ、こういうのが形容詞になりますね。で、この形容詞はね、あの名詞と違って、まあ、当然数えられないし、そもそもね、複数形とかないので、このね、あの主語が複数形で使われてもね、B 動詞使った後にこっち側の言葉ね、これが形容詞が来た場合、例えば you are busy とかね、you are kind っていう国に来た場合は、この you がね、複数形、あなたたちはで使われてても、そのままの形で書いてくださいね。こう名詞の時みたいに間違って、ね、S をつけないように気をつけてください。ね、なので、これをちょっと疑問文の形にすると、B 動詞を頭に持ってくるので、you Happyっていう風になって、で答えるときはね、はい幸せですなんで、Yes で、この You はね、あなたたちはっていう意味で使われてるので、まあ、さっきのここと一緒ね、 I を使わないように気をつけて、 Yes we で B 動詞 we のとき are なんで、 Yes we are になるよということですね。いいですかね。まあ、ここね、2番目の方のポイントっていうのはここですね。このここの B 動詞でね、結ばれてるのが、この、あ、こっちじゃない。こうね、U が複数形で使われて、まあ、こっちの方がね、主語が、ね、U が複数形で使われて、ね、B 動詞で、あの、イコールに来るこっちの言葉がね、これが名詞、こういうstudentみたいな名詞じゃなくて、このハッピーとかビジーみたいな形容詞の時はね、S つけちゃダメですよってね、これをごっちゃにならないように気をつけてくださいねっていうところですね。はい、これね、意外と、1年生でね、学習する内容なんですけれども、まあ、3年生になってもね、ちょっとごちゃごちゃってしてる人がいるのでね、だから、ね、ちょっとこの辺がね、曖昧な人はね、しっかりね、これよく復習して押さえておいてください。はい、ではね、今回これで終わります。どうもありがとうございました。